るんすか本当に。見たことない。白ご飯にチャーハンのスープいただきます。うん、美味しい。チャーハンを取ろう。チャーハンを一気に。あ、健介さんの入れてなかった。ごめんなさい。持ち上げたらね、勝手にほぐれるから。うん。